つ100円でラーメンもつきますよっていう670円が335円でしょうよ。土日祝日一人のお客さんから儲けようっていうやり方じゃなくて、もう本当に薄利多売で労力は大変ですよね。極端な話が倍働かなくちゃ同じ利益出ないです。店をきれいにする一番のあれはディズニーに行った時に掃除の仕方すごい感激して、ゴミ一つないよね、あそこ行くとね。これ一回きれいに掃除してから以前よりは倍は入ってますよね、ガラムね。その頃の味よりも今はもう倍以上時間と材料も使ってるんだけど、この中には豚ガラ、鶏ガラ、もみじ、豚足、あとは香味野菜、あと背脂入れて、うちスープ一晩寝かすんですよ。で上に油が冷蔵庫で寝かす、固まる、ウイで作ってる。これはもう味噌ラーメンしか使わないです。鶏のチー油っていうのもあるじゃない。あれは味噌ラーメン以外に使う。タンメン醤油とか。やっぱり味噌はどうしても濃い方に作ったこの鶏油。もう味噌以外にこれ使う。だからドロッとしてるでしょ。これゼラチンそうです。ここまでゼラチンを出すのに、このスープをここまで煮込むんですよ。ここまで煮込むとゼラチンが豚足ともみじのあれが溶けて出てくるんですよ。それに今度足し水してこの3分の2まで落とすんですよ。これ以上するとラーメンがね美味しくなる。増やしたり減らしたりして一番いいのはどこがいいかなって今のこの量に時代とともに変えていかないと、周りがどんどん美味しくなってきてるし、自分の口も超えてるから。3時間煮込むんですよ。タレ漬けで2時間。でおじにひき肉入れないんです。その代わりこのチャーシューの細かく刻んで、それをひき肉の代わりにラーメンにのせるんです。ここがだから冷凍しちゃうと豚の繊維って崩れちゃうんだよね。繊維が崩れて旨味が逃げちゃうっていう人もいるけど、繊維が崩れることによって肉が柔らかくなるんじゃないかな。そこへ塩つけで旨味を凝縮させるから食べに柔らかくなるっていう、そのイメージで塩に洗い流してからそうしたところに入れないと旨味が逃げちゃうからね。これで今度3時間です。スープは冷めないように。タレ漬けして水を固くさせない。
俺です。玉ねぎは崩しておりこんにちは。ありがとうございました。そうも言ってらんないね。今ハンバーグ定食で、味噌ラーメン。ざるラーメン一つと、一口餃子を一つ。これは冷やし中華。はい。味噌。冷やし中華の醤油取ってきたんです。はい。ハンバーグ定食。はい。ラーメンなしで。スタミナのハムです。はい、いらっしゃい。いらっしゃいませ。そうですね。はい。いらっしゃい。ゴリゴリやつ。ざるですね。はい、はい、はい。電話でそれは払ってだから私。真似するじゃない。大丈夫です。
どうも。はいどうぞ。はいどうぞ。いらっしゃいませ。はいどうぞ。いらっしゃいませ。はい。今日水曜日です。何杯食べるか。何杯食べるの？はい。塩ラーメンと半チャーハン。味噌ラーメンと半チャーハン。1升2升って炊かないで、やっぱり炊きたて美味しいじゃないですか。だから炊きたてをなるべく回転よく炊いてる。茨城のコシヒカリ炊きたてを出すってこと。よいしょ。10番です。